全部切っちゃった。パパ、そこあったかい？まだ温かくない。全部食べ終わった。いや。パパ、りんごあったかい？あったかい？だんだん温かくなってきた。いいな。あれ、カイロはどうした？来てないの？まだ。よし。早くしないと頭になってくる。しかもあれじゃない？カレーのとこじゃない？じゃない。中入ってる。仲良く食べたでしょ。パパおたま。さっきカレーのお玉しか食べてない。洗って。
あ、ママ、さっきお手、あれあ食べる。あ、カレーよそっちゃうそれじゃあ。あ、そうだね。これ食べちゃうか。うん。もう肉もいいと思うよ。パンもいい感じだし。じゃあ食べますか。食べよう、大人タイム。なんかカレーよそ持ってある。不謹慎っていうか。ある。あるよ。ある。チキンもそろそろだね。ご飯もいい感じだし。しかしさ、これ辛い方食べるの。甘い方残ってないの。